に同じやつなのか。前とはまるで比べ物にならん。正義正義と息巻いていたやつが破壊か。随分な変わりようだな。我らの宇宙を守れぬ正義ならば不要。何がサイヤ人同士の約束だ。笑わせるな。余計なものを背負う貴様では私には勝てん。私は何としても生き残る。そのために余計なものは全て捨てた。いかん、よけろベジータ。第七宇宙滅びよう。余計なものは全て捨てただと。ふざけるな。ブルマ、トランクス、ブラ、キャベとの約束、サイヤ人としての誇り、俺の全て。俺は貴様とは違う。捨ててたまるか。